毛引きには木の表面に必要な長さの平行線を能率的に引くための筋毛引き、釜毛引きと薄板を割るための割り毛引きなどがあります。これは一本刃の筋毛引きです。筋毛引きは鴨居や敷居など造作材を加工するときに必要な寸法を記す道具です。これは2本の毛引き刃を持つ釜毛引きです。釜毛引きは2本の刃を調整してほぞ穴や溝の寸法を記すときなどに使われます。割り毛引きは文字通り板材を引き割るための毛引きです。そのために他の毛引きに比べて頑丈に作られ、握りを良くするため角は丸くなっています。割り毛引きはカンナ掛けと同じ要領で両手で押さえつけながら手元へ引いて使います。